ごめんごめん連呼してたな。ちょっと喋ってみてくれ。はい、うん、いけるいける。返信不可能。あれやな、 Win8 のなんか予測変換いけてないで、あれ使いにくくて、あれ連れに聞かなあかんわ使い方。だってみんな、いや Win8 の予測変換そうなんの、うん、あの予測変換あってな、うん、うん、それがまたいけてないんや、あれ連れに使い方聞かなあかんわ、あれ今度もう、いや今日ないから土曜日になってん、うん、うん、来んねん、なんか聞かなあかん予測変換。まあ多分それも知らんと思うけどな、捨てた言うてたから。今あれやわ、辞書、うん、大量に入れるためにさ、辞書入れるんやったらさ、あ、いいよりあ、いいじゃん、IA 何、え、うん、IME、ま、そうそう、MS の IME より Google の方がさ、やりやすいから Google 入れてる。え、辞書何、まあ後でゆっくり聞くわ。なんかその、うん、なんていうの、 MS の IME やったら全部の顔文字認識してくれへんねんな、その辞書のそのツールっつうか辞書のテキストを入れ込んでもさ、なんか例えば1000件ぐらいやったらさ、何百件かはエラーする、うん、それ、そうそうそう、それあれやで、あのウィン、どっから どこへ移行させてる、それって。え、どっからどこへ移行させてる。え、もしかして XP から。え、違うで、普通にファイルもらってる、そのテキストファイル、うん、テキストファイルもらったやつやけど、何で JP81 で作ったやつ、 JP で作ったやつ、 JP10 なんかでやっ、いや、あんまり特にその辺は意識してない、うん、そらエラーするで。まあだから、うん、Google の IME にしたらそういうのなく、特に設定なくいけるから、もうそうして。あかんあかん、さっきから連呼させてばっかりやな。いけてんのか、いけてるみたいやで、今んとこは。うん。リツイートしとこう。うん、リツイートしといて。あ、あるやろ、そこに。部屋改装等って。どこや、今日クソセラの。ほんまにもう、テザリングで、せっかく。もうええわ、今度の旅に使うわ。うん、うん、はい、折れへんどい。え、どないする、いきなり走ったかってええねんけどな。どうしよう。どないでも人折れへんやろ、どっちみち。うん、うん、どっちみち人折れへんやろ。うん、部屋のもんって結構荒れへんで。そうか、もう全然分からん。うん、結構ないよ、部屋のもなくなってるで。うん、あら、16時間か、うん、ごめんごめん、リリース時間見てへんかった。だいたい1時間ぐらいで落とそう思ってるから。うん、これ最後いうのがあれやな、全然な治れへんよな、これって。あ、いけてるいけてる。エンコードが追いつけへんねやろな。うん、何します、やることない、やることない、なんか見てくれよ、そんなん言うよりか。なんか相手も あれへんか、これ、あの使い切らんぐらい俺入れたあるやろ、この4150ディネル入れたある。あ、もう絶対これ使い切らずに先に運営終了が来そう。うん、多分そうやと思うよ、俺かて、俺それを期待はしてへんけど、しゃないよね。なんか欲しいと思うのが、なんか欲しいと思うもん。別にあの壁紙変えたいとか、別にそんな無茶ぶりでもええよ、別に。え、だってさ、これなんか欲しいなって思うのがあんまりない。なんか動き系のもんでおもろいやつあるかい。もうここのなくなったやろ。何これ、壁紙しか出てこないの。なんか動き系のもん追加しましょうか、ほんなら。なんでこれ壁紙しか出てこらへん。あ、なんかよう分からんよな、壁紙しか更新がないのか、これ。分からん、なんか配列おかしなってんのに、うん、なんかおかしいな、うん、なんかないないもしかして、これ。いや、あるけど、なんか後ろの方になって出てくるわ。そう、ああ、なんか
なんかあります？なんか動き系のもんで。ちょっと久しぶりであれなんやけど、まあこんな。なんかしょうもない動き系のもんありますかね。割と動き系の新しいもん買ってるしな。なんか家みたいなの買ってるしな。あ、家増速させる？もう何個か買って。家増殖させるってどういうことなの？だから家を何個か買うの。ああ、またや、また、何その家を何個か買うって意味がわからない。テレビ、動くテレビあるやん。動くテレビ。うん、ちょっと待ってな。1個買ってしまった。で、動くテレビってどこにあるの？ね。なんか、どっかその辺にある。29ページ目かなって。あかんよな。これバグやな。これもしかしてこれ。もうなんかもう探すんがめんどくさなってくねんけ、これ。うん、なんかちょっとバグいよな。これ昔こんなんじゃなかったよな。うん、 29？ 動くテレビ、あ、これか。どっち、黒白どっち、黒白白どっちでもええわ。もうはい。で、まああのこれどっちやったらクリアにしたら全消えなんねんな、確かな。やっても、昔やってもらったけど、クリアにしたのならもう1時間半ぐらいかけて元戻した。あ、めっちゃでかい家あるやん。そんなんもう予想ついてるやろ。めっちゃでかい家あるやん。そんなんはもうプラグ立てていくから、めっちゃでかい家あるやん。もう一回言う、めっちゃでかい家あるやん。そんなんもう予想ついてるやろ。めっちゃでかい家あるやん。あの、屏風並みに予想ついてるやろ、そんなもん。めっちゃでかい家あるけど、どうする。いや、そら飼ってもええけど、もう。だってさ、この牛柄のソファーとさ、このでっかい家がさ、同じ価格っていうのは考えられへんねんけど。どこに置く、こんなもん。よう考えたらこれ置けんよな。どうかちょっと仮置きできひんかい、これ。うん、まあ。てかさ、逆にさ、一回さ、なあ。うん。ここもいいけどさ、うん、そっちのさ、個人ルームあるやん。うん、それいじるっていうのどう？個人ルームいじったかって、コインがいるでしょうがいな、あれは。あ、そっか。うん、でしょ？ちょっと待って、どっかちょっと仮置きするわ。出ないぞ。置かれへん、置かれへんちゅうのは分かってんやけど。もう鬱陶しいな、こいつ。ほんま、いちいちほんなもん、メッセージ出さないもん、分かっとるわ、ボケーよね、ほんま。これで、なんとか、なんでこっちに、なんでこれが限界なの、これ。あ、こ手前と置けんのかな、変わっとんな、これ。玄関入ったらって、ちょっと端すぎるよな。なんかちょっと、で、ここでこれはどこに置けんねんって言ったら、もうどこにも置かれへん。こんなとこ置いたらこれ寝てんのとかぶってまうしな。しかしこの馬はなんでこんな歩くんがトロいねん、これ。歩くんトロすぎやろ、これ。だってそれ、部屋でダッシュしたかったらあれ買ったらええんちゃうの。あれ、うん、あれ、部屋でダッシュしたかったら。あ、どんなに買ったかな。動くテレビ。ちっこ、何これ。しょうもなネタあれやけど。ごめんやけど。その辺置いといたら。ちっこ。それつくらしいで。ちょっと置いて置いて。ちょっと待って、置くとこむずい。この辺に置くわ、ほんなら。はい。OK。どないでっか。浮いてるやん。ああ、つくっつったかって、これ近づいたらあれやんけ。なんか浮いとるやんけ、ほんで、これ。ほな、これ買ったで、はい。なんか表情見えんけど。ん？はい。なんやねん、それ。なんかしょうもない。つい。俺、まだこっちの方がええと思ってる。それ、頭逆にしようか？いや、どっちにしても見えへんやろ、これ。ちょっとかぶらした方がおもろいかなと思ってるんやけど。はいよ、ごめん。どない？いける？うん、うん、なんとかこっちの方が見やすいよな。どくわ。はい。
で、そっちのダンベルの方が悪いけど、ダンベルって読むから、オッケーオッケー、見えるよな。うん、うん、まだ岡枕健在やしやな。これつけたら捨てんのかよ。なんかこれさ、すぐ目悪くなりそう。で、これ他人に手につけてもらう。自分でつかんか。ちょ、どいてみて。これ自分でつけて座ったらついた状態なんで、やってみ、はい。自分でつけてから座る。そうそう。めんどくさい。座り、めんどくさいからつけて。何がめんどくさい。はい。つけたで。ああ、もう、よく今の気にそう。まだちょっと待てよ。モニターといえば5の上にこんな4つもあんねんの、一応。モニターといえば。つけてんの？暇やったから、このカムクラみたいに下がって。いや、カムクラはこんなんついてない。こんな最新ちゃうわ。なんかでっかい液晶テレビ2台ぐらいついてあるやん。嘘やん。そんなんないんけど。田舎すぎんじゃん、自分のところらへんのカムクラ。なんかそれこそこんななんか、言ったかね、よくある。バックライトでさ、光ってるあの看板じゃないけどさ、あるやん。あんな感じ。それこそ王将みたいな。王将。王将でもまだそんなんないけど、ないこれ。なんかベッド系多いよな。座ってる。座ってる、座ってる。何これ、テーブルかい。座ってる、座ってる、座ってる。これ何人掛けなんやろ、一遍買ってみようか。はい。どこに置くかはもうあれやけど。何人掛けの、どこに置けんねんこれ。こんな狭いとこに置くの。このベッドの前に置けるで、これ意味あんのかないんかわからんねん。いや、狭すぎる。これちょっとあれやな、この辺に置こうか。はい、はい、いけたで。これちょっと座ってみてくれへん。いける？何人掛けこれ。3人。4人掛けじゃないの。こたつは4人いけるやろ。これ4人うちやろ、一応これ。あ、テレビ見えへん。テレビつけてから座ったね。いや、この位置はちょっときついやろ。きついて両面買うんか。2台で画面見えへんけど、つけてから座ったね。これはまあ何が映ってるかこの位置でよう分かるよな。あのダンスモードの背景なんかあるかい。超不人気ダンスモードの背景超不人気だダンスモード。ダンスモードどうやろうな。あれ99でもあんまり、あれマウスのカウント数早かったらやりにくいだけやで、あれ。いや、そうじゃなくてな、何があかんかって言うとな、あれ、感度悪すぎ、ゲームの判定とかの感度悪すぎ。あ、よう引っかかるしな、あの。ああ、なるほどな、だいたい言うてる意味わかるわ。で、なんかあの、なんか、星押してもなんか、いまいち反応悪いっていうか。ああ、はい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 。あるよね。いや、で、これがダンスモードと何の関係があんねんっていうゲームシステム。そこがなるほどね。そんなんぐらいやったら押すやれよみたいな。これ2階建てベッド、そこ消えた消えてへん、どっち見えへんねんけど今。消えてる。消えた？ある？ない。ない？あ、もともとこの辺にあったんやな。この自販機の裏ぐらいに。え、なかったよ、そんなとこに。ここやろ。この橋なの。そこやったっけ？なんでそんなとこそんなだいぶ空いてんやろ？置けたんかな？いや、そこに、いや、このベッドがもっと右にあって。あ、俺が勝手に配置変えたんかな、ほんとに。ほな、ちょっと今ちょっと配置替えできるか。俺が勝手に配置変えたんやったら、こいつをな、また適当なとこちょっと仮置きさせてくれ、どっかに。仮置きもできねんぐらい場所ないんだ、ここは。ここやったら仮置きできんのか。で、こいつ端に行かれへんのか。行けるよ、行けるな。こいつ端に持っていくやろ。で、こいつをどっかに。
どっかに置けんのかこいつは、ほんまになんかイライラすんな。横にしてもあかんのかな。どっか仮置き。もうここまで入れへんからもう置いといたらかもね。どっか仮置きというか、ここにまたしょうもないから、やっぱこっちやな、もう。もうここに置けんのかい、はい。うん、OK。もうこれでなんか置くスペースは増えたやろ。まあ、とはいっても置くもんないけどな。大して置くもんないけど、一応顔は見えるよな。うん、この位置やったらな。まあ、ケーキは動かすけど、寝る系もええか、なんかおもろいもんあったら、壁紙変え言うたら変えれるぞ。でかい家は。でかい家ってどこにあんねんだから、それ。27じゃない、30、31、32、33。でかい家？これかえ？何これ？これなんか予想つきそうなんやけど、買ってみよう。いや、うん、予想つくよこれ。大体置かれへんやろうちこれ。大体やってみようか。大体置けるかこんなの。おお、置けんな。どこ置こう。横に置かれへん。横に横置きするっていうのもあれかな。ええ案かな。これ出したもんしまうってどうしたらええの？キャンセルか。あ、で、デリート。デリート、うん、え、右クリックデリート？じゃあ、デリートボタン押して消える。バツボタン押したらええの？その。ああ、これをやるとあかんねん。リフレッシュでいいんじゃん。あがん。あ、よかった。復帰したわ。また全消しなるとこやったぞ、おい。何今の？なんか変わった？そっち。変わってない。何も変わってない。部屋ある？見えてる、うん、よ。リフレッシュしたから、その家いじる前の状態戻っただけやから別に何も変わってない。よかった、また全消しするとこやったわ。ちょっと置けるように動かすわ。なんか物もう全消ししてさ、椅子何もない部屋でしょ。全消しして、ちょっとまあそれはまあ、まあ、ちょ待ってくれや。全消しして、もういいでもういいで。な、苦労しまんにゃわ、苦労しまんにゃわ。ここ置いて入られるなのよ、これ。通過不可能なるやろ、あんまこんなとこ。ここ置いてあろうか、うん、ここ置けるんかい。なんで？で、この…もうなんか、適当に置けたらいいやん、どうだなって言うの。うん、そうやで。もう、しゃあない、おかな、おかな、しゃあない状態になってるで。はよ、家、はよ、家。これ、縦に置きたいんやけどな、俺から言わせてもらったらな。縦に置きたいんやけど、横にしか置けんっていうのがな。あかんあかんあかん。それ絵でやってるからじゃない、下のマスで合わせる。うん、ね、こいつがね、置くとこ。あ、置けるやん。置けるけどな、その辺置いていたらとりあえず。うん、ちょっと待ってな、さっきどうやって消したんやった。俺がやるとデリート。まあ絵はとりあえず置くで。はい。あー、すごい家やね。二人掛け、うん、ほんならこれベッド動かそうか。まあギリギリ見えてるけど、動かそうかっていうか、これ後ろのやつ全く見えへんっていう。これ下なんも意味ないやろ。 下って意味ないやろ。ほんなもう配置、それをな、ベッドを動かそうか。裏にあるこいつを、そやけど仮置きする場所もないよな。仮置きする場所ないから、まず消そうか。消したいんやな。
こっから。消えた。ベッドは消えた、あ、消えたようやな。消えたような。後ろには置かれへんの。え、太陽系第三惑星があるから置かれへんとか、そんな問題これ、もしかして。そうちゃん。あ、こっちあるか、これ。あ、こっちある、これどこに置けっていうね、ほんで、この太陽系。もう収納しようか。それはあかん。あかん、またどっか右クリックしてもらうとか。収納したらあかん。もう満足したからいいで。もうどっかにつけるっていうあれがあるから、ね。太陽系第三惑星をこっちとこうにまとめたらいいの、これシリーズとして。ミラーボールか、ほんまに。これスナックにある。ああ、これでな。もうちょっとシャレっ気のあるように置かなな。君みたいになってもらうの。は？もう今の発言は、はい。昔を思い出すな、あの机がなんか端に置いてあったの。え、そんなんあったっけ？あったあった。あ、もう記憶にもございません。置かれへんねんけどな、分かってんやけどな、この上のな、回転するやつとかぶるんよ、こいつってな、うん、強引にここに置かしてくれへんっていうのがあるよな。今なんかこれテロップ出てるから余計押されへんね、これ邪魔なテロップ出てるから。あかんよな。それは分からんかもしれん。こんなテロップいちいち出さんでよ。今置けるんか。な、テロップが邪魔なんやろ、要は。こんないちいち警告出さんでええのに。あと何動かしたらええの。土星か。土星、なんか土星ってこれ裏に隠れてもうてるから、ちょっと待って、家をしまわなあかんのか。いっぱい隠れてんな、手前に見えるからこいつを先行こうさ。センスあるようにせなあかんな、やるんやったら。まああかんあかん、またや、また動くねん、こうやってな、はい、これ以上こういう感じで、やる以上はセンスあるようにかな。で、太陽飯見えんようになったよ。この辺に持ってくるの。で、もうビルトインも全然関係ないみたいな感じになってるけど、うん、まあ、この辺でええか、ビルトイン。はい。もうマスがあれやもんな、中途半やもんな。怖いな。で、換気扇。換気扇やっぱこの辺やな。はい。んで、でも こいつ、ちょっとここ仮置きな。で、でかい窓。窓もここ置いとこう。んで、家出してくるわ。この端置けるやろ、なんとか。
で、あ、自分暇やねんな、黙ってるいうことは暇やねんな。いや、そうないけど。いやいやいや、こっちがあれやから待たした方やからな、しゃあないのはしゃあないけど。あとなんか俺しもたやつあったっけ。もう自分でやったこともう忘れるタイプやからな、こっちは。あ、ベッド閉まってんの。はい、失敗。はい、失敗。こんな、これしもといたらよかったわ、先に縦置きや。縦にも横にも置かれへんのがいいです。あかん、下手くそや、下手くそすぎる、置かれへんのは分かっとんね、うん。どうなった、勝手になくなるのか。ここには置けんのか。ちょっと手前じゃないと置かれへんのかい。微妙なベッドやな。でちょっとこいつ。爪もなあれやし、うん。等間隔。何しもだ。このめんどくささがええな。あ、去年までよう自分こんなんやってたな。だけどめんどくさ、うん、去年まで自分ようこんなん俺に言われながらやってた。あとなんか出し忘れってどれやねん。さっき何をどっかに、あ、こいつやな、こいつ置けるやろ、もうどこなと。ここにはもうあかんか、ここらに置けるやろ。顔が隠れんな。ここの方がええんか。まずこの辺に置いて、鎌倉こっちにやっといて、こいつをこの辺で置いて、で、お鎌倉またちょっとこれ移動させてよな。ちょっと詰め詰めか。で、この台が俺気に食わんから、これを縦置きにすんねん。二つが動いた。で、こいつを上に置きたいわけやん。あと出しもう一応 OK 押すわ。これでなんか忘れ物ある？ない。全部出た。この椅子うまいこと見えてるよな。で、テレビつけてから座らんなんね、これな、はい、うん、テレビつけてからつけてから座らんな。あとなんか出し、あ、太陽系第三惑星とかうまいこと揃ってるな、もうちょっとゴテゴテやけど。太陽反の位置がちょっと悪いかもわからん、ね。あとなんか欲しいもんある？先に言っといてくれへん。なんか目星、あの別に壁紙でもええからさっきから言ってるけど。これどうやったっけ？こう、こうか。すぐ忘れんな。太陽飯に一番ある。どうしよう。こっちなんもないな。なんか額でもええで、壁につけるような。うん。うん。なんかないかなと思ってんねんけど。この辺どうか。あんまり下やったら見えんしな。ブラックホールが非常口になってるから、うちは。非常口、だから非常口のマグをつけてある。あとなんかちょっと出し忘れないか見とくわな。
なんかボールを動かせるけど、ボールが動かんねや、なんか武器は。うん、いつの間にか屏風は切れてるみたいよ。もうないか、出し忘れ。全部チェック入ってるわな。うん、うん、なんかある、これ欲しいみたいな感じのやつ。もう壁紙でもなんでも、あの床材でもなんでも、うん、ないない。もうこれ以上なんかでかい家みたいなんない。ね、屏風は、ね、もういらん屏風また買うのか。あ、そう、それこそな、自分の部屋に屏風置いとけよ、ほんな。いらんわ、そんな。それこそ自分の部屋にあれ屏風1個置いとったらええんちゃうな、金屏風。いらんわ、金かかる。そんなもののためだけに課金する。うん、そうやろ。ありやん、絶対。うん、俺もありやん。あんなためだけには俺課金せん。なんであれ課金なんや、コインできるの、しょうがよ。これね。これね、自分ちょっとダンベル行ってくれへん。ああ、何をしたい。いや、で君がちょっとあの家に上がってほしいんやけど、家上がれるで、ダンベル行ったらな。あ、なるほどね、オッケー、はい。でベッドの位置やったら見えんよな。で鎌倉やろ、あと何でもいけるよ。ベンチやろ、でテレビつけてからこたつやろ、はい。あれペットってこんなついてくるの遅かったっけ。え、知らんかった。ペット遅いで、何これ、これ一人一人これ、ま、別のんつけとったら別の効果つくんかな。うん、乗るんちゃうそれ。別の効果やろこれとそれって。いや同じやん。え、何、同じ効果。うん、多分。え、別じゃなかったそれ。いや、これは同じやろ。あ、そうなん。いや効果がやで、あのなんかコインが増えるとかやな。いや、それは同じや、同じや、経験値。あ、お、一緒かいな、多分。要は形が変わっただけ。あ、でもなんか一個だけなんか多いな思って。まあええわ、あの時と場合によってそれ使い分けたらええんちゃう、切れへんかったし。うん、うん、まあ、無駄にしてるやんそれ何が、俺が。いや、違う、リングは二度使わへんかもしれへん、指は。いや、違う、また組む方変えるかもしれんやんか、そっち買ってやな。そっち太陽70までぐらいいったらまた組む方変えたらええんちゃう。まだこのゲームがあるようであればやで。え、俺、その70なんか多分10年かかって見かへんと思う。え、ええんちゃう、長い目で見とったら。そんなすぐ取らんでええやん。いや、あの、それ以前に俺がもうやらへんかもしれん。あー、まあ、もうさすがに飽きたか。いや、飽きたって言うか、そりゃ新曲なかった、飽きるわ。あ、まあ、そりゃそうだね。俺どっちかだよ、曲目当てでやってるからさ。まあ、99もな、限度あるしの、あれ買っての。99買って割とな、なんか月1の割には少ないやろ。あんな本国やったら週に何、2週間に1回プルタンまだ入ってんのにさ、それで太陽曲買って2、3曲入ってんのにさ、なんで月1回で太陽曲1曲か2曲しか入る、まあ金がかかるといえばかかるゲームやからな、あれは。そう、うん、金がかかるといえばかかるゲームや。うん、割と課金せんでもみんなプレイできるし、曲だからどっかの DJ MAX みたいにさ、うん、その有料曲と無料曲を決めと、ああでもそんなんしたらよく来そうらへんな、あかんわ。要はな、ここのソフトニックスさんあれやろ、言わせてもらうけどやな、バブル期にええ思いしてきた40代後半とか50代ぐらいの人がやってはんのやろ、要は。で、その人は何にかお金使うかって言ったら、そのこういうゲームにお金使えへん。
全部自分の懐に入れてはんねん。ほんで原因それですわ。あの儲け自分の懐に全部入れてもらってた。うん、俺らでもあれやで、そんな人仕事合わへんで、うん、もう、うん、もうそんな話聞いたら俺辞めるで。俺全部そんなの懐に入れたら、そんなもう、もう設備に投資せなあかんのに、あのそんな自分の懐に入れてどうすんのっていうか話になるやろ。で、ゲームはほったらかしにして、うん、そうなるよ、うん、そんな人は、うん、あのバブル期にええ思いしてきて、俺はできるんや言うて勘違いしてはる人がやってはるのに、そりゃそうなるよ、うん、俺はできるんやって勘違いしてはんねんやろ大概、うん、だから全部もう、なんて言ったらいいんだな、もうさっきも何回も言うけど自分の懐に入んねん、給料儲かったら儲かったな、うん、このこのひなんか暇すぎて無意識にこの左右行き行きしてんねんね。なんか探してくれ、なんかなんか探してくれ、そんな暇あんねったら。だからずっと右行ったり左行ってなんか探してくれ。まあ放送止まるか止まらへんかはそこで判断できるから、まあええとして表情はこれしかないんかな。ね、カットこか。はい。違う。どこらに、ここに何脚でも置けそうやな。うん。2脚、3脚ぐらい置ける。4脚、5脚とりあえず1脚置いてみる。どうなるか、ちょっとどうなったか見てくれへん。いけるな。ちょっと向こう座ってくれへんかい、はい、変な椅子。違う、その横お椅子さんに、椅子じゃなくて気ぃつかへんかった今。これやで、これ。ははは、気づかへんねんけど。いけるな、はい、OK。顔があれですわ。あれの顔ですわ、これ。うん、あれの顔な。うん。あれの顔ですわ。うん、あれの顔、大体わかる。ね、儲かった金全部お前らの懐に入れんな、ボケが直すとこようさんあんねんど、お前。ほんまに。直すとこよーさんあるで。自分の懐に金ばっかり入れやがって、女。何回かそんな人おったわ仕事で。うん、絶対合わんで、ほんまに。お前設備どうすんねん。なんもせえへん。三脚あるんだ。なんかちょっとかぶりよねんな。どうやって置いてんこんなとこに。うっとうしい。無駄買いできたぞ。無駄買いできたぞ。うん、はい。はい、無駄買いできたぞ。はい。逆の方が良かったか。
逆の方が良かったな。色。が色がな。なんかこだわりがあんねん、とにかくこれ。こんなんうるさいねん。わかるわ。わ、まあ、かるやろ。わ、まあ、かるわ。わかるやろ。まあ、車見とってもわかるやろ。こだわんねん。いろいろと。これはこう、これじゃないとあかんみたいな。配色が悪かったね。こうやね。はい、OK。どないでっか。これで。これでちょっと目立つやろ。青が全然分からへんかったからね。座れるよ、ここにも。いけるな。はい、あ、顔が。何があかん。顔があれの顔ですわ。これ、こう奥に座ろう。また難しいよね、これ。奥に置いてあるやつ無理、ダンベルとかぶるよね、反応せえへん、ダンベルとかぶってまうねん、そこ行くやろ、勝ったんはええねんけど無理やん、これ絶対無理や、どの位置から行っても無理や、改良しようか、もうちょっと寄るんかい、こんなのこっちへ、はいよ、どないでっかい、座れるやろこれで、あ、ギリギリあかん、いけるな、ちょっと行ってみてくれ、隣ぐらいに、死んだから生きてるか、あれ生きてる？え？何？生きてる？ちょっと隣行ってくれ。死んだ。隣行ける？そこ行け。一つ距離をな。あの駅とかね。電車とかでなんか知らんけど妙にあの一個ずつ空いてるみたいな。そうそうそう、ちょっとこう隣へ来い言うで。な7人乗りやったらあのあれやからあの。中途半端に一人飛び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 なんです、向かい合わせに座らないみたいな感じなんだよ、で、俺がごめんダンベル行くとどうなんねん、そうなるやろ、んで俺が端に座ってちょっとダンベル行ってくれへんか、うん、オッケー、ごめんもう一回、ちょっと短い短いっすよ、というか滞空時間、うん、ほんで、あの2階ちょっと上がって、いきなりごめん、指示して悪いけど、うん、いけるな、はい、うん、無駄買い、俺の無駄買い、はい、なんかある、無駄買い、まあかんわ、これちょっとあのケーキのせいで取られへんかったな、これここな、ここの間通れるかい、ここ、自分見て、ここ、捨てらんか、みたいな、これなんか通らない、無理、一回出たらいけるんかな、チーン、あ、無理やな、こたつをちょっと寄せたらいけそうな感じがするけど、え、うん、でもこたつを寄すとしてもあれやろな、こいつに影響するからな、あんまやめといた方がいいやろな、うん、この椅子に影響するから、うん、まあ見えて見えんことはないやろうけどな、うん、うん、なんかあるかい、ないない、だってさ、なんもないやこれ、なんかセンスを感じるような素材を、うん、ないよね、なんか行き詰まってる感あるよね、ハングルの勉強でもする、もうせん、もうせんってやってたんかい、もうせんっていうよりかやってもないけど、やろうそんなもんね、え、勉強してどうすんのよ、いや違うで、あのそういう置物があるからやる、ああそういうことか、そういうことですね、あれ何ページ目やったかな、20、
待って、24。まあ言うて悪いけど、これほんまにあの韓国っぽい商売やね、このやり方ね。どういう意味？何？何が？このゲーム自体。R2？ うん、韓国っぽいわ。日本は？やることが荒い。やることが荒い。QQ は？QQ はまだ親切な方やで、あの中国の方が言うて悪いけど、俺の親父も言ってたけど、まだ親切な方やで。わしの親父かって言うてたけど、まだ親切やで、中国の方が。だってあれやん、新しいそのあの、うん、ガス電か、違う、クソダメ音のさ、あ、ちょっと通られへんやんけ俺、うん、なんかそこ通られへん、おかしいよね、あのダメ音、うん、ダメ音が今運営してる、うん、何アーキエイジってゲーム、うん、あんねんけ、あれ月額3000円プラスアイテム課金やから。あ、そうね。なんか韓国ゲームは、うん、あのリフレッシュな、あれ引き当たっても何も変わらん場合がありますって回答があったで。うん、うん、そこが韓国やねん、要はあのコンプリートガチャみたいなもんや、あれやろ、ようみんな騙された、あんな考え、あの勝っても当たらない場合がありますみたいな。で、あの安い方のチケット余ってる方で、あの 80% でリフレッシュコート送ったら57が引き当たったわ、今度は。66当たったらな、もしあれやってんやけど。そこがあかんねん、そんなんするからな、みんな怒ん、あ、ちゃうとこ言いにくった。どういうミスで当たらへん。いや、じゃあリフレッシュ買って靴に適用させても下がる場合もあんねん、逆に28とか。そらあれやろ、うん、で、変わらん場合もあんねんて、うん、多分みんなそれで怒るんやろね、特に変われへんかったら、特に変わらんとか下がるとかやったらやっぱあかんやろな。あ、一律にすりゃええの、あれかって。いやでもそんなんやったら日本のああいうネットゲーのガチャガチャとかどうなる？ちゃう、あれはまたちゃうもんが出てくるからね、同じもんで差つけたらあかんねん、だからそれが韓国だよな、あかんって言うてん。商売が汚い、そこまで行ったら。そんなに金欲しいか、うん、っていう話になるやろ。そんなにお金欲しい、うん、なるほどやろ、うん、そんなに金欲しいんかっていうんやったらお前設備投資せえ言うんだ。まあな、うん、もうないな、部屋こんなもんか、悪い、うん、配信時間45分ぐらいやな。まあなんか惑星買うんやったらなんか買おうか、まだ壁につくで、うん、壁紙もうほんでええの。え、いいで。まあ、次アップデートがあるんかないんか、ゲームが終わるんかどうか知らんけどやな。もうちょっと商売、そんなに金欲しかったら転職したらどっかにいいと思うけど。あれやで、だって俺らの30代ちょっと半ばよりちょっといった人ってバブル外れとるからな、全然バブル期にええもんもんしとらへんし、うん、わしはな、うん、バブル期ちょっと外れた人やから、うん、はあ
もう、まあ、あれやね、救急で活動しようぜ。うん、いやもうしてるけどな、あのもうラもうじゃあもうラッテンもういいわ。うん、このこれが続くんやったらもうええよな。もうなんかあんまやる気せえへんねんけど。うん、これが続くんやったらなんぼ言っても聞かないもん、ここほんまに。これ救急で何語が分かるんか知らんけど、なんぼ言っても分かんないもん、ここは。ほんま、どっかのザックソ、ザックさんと一緒やで、どっかの。いや、いや、なんまだ日本企業の中やったらマッシュやろ。いやいや、絶対もう、あの、何、カスタマーサポートでムカつくのは、ほんま、ザックだけや、ザックだけやで、ほんま。いや、どこもせやって、プロバイダー。ビッグローもビッグローとか、クソみたいな対応するし。いやまだソフトバンクの方がまだ腹立つのは腹立つよ、そら。うん、意味わかんない。ソフトバンクの方がそら腹立つ。だから外国し、まあ、外、うん、うん、わかるけど、わかるんやけどね。まあ、外資系企業よりマシやわ、日本系、まあ、と信じたい。わかるんやけども、ほんまにあのジェイコムカスタマーサポートにより腹立つからな、ここは、ほんまに。まあ、ジェイコムないからな、近鉄しかないからな。うん、そっちはちゃうやろ？うん。あ、どうなんか知らんけど。こっちはジェイコムやからな、うん、あの、はびこってるからな。また兵庫県にいたらまたちゃうんやけどな。うん。絶対腹立つとこやな、あれ、電話な。うん、あと使ってて腹立つのクソースネクストやな、一番。もう、昨日はほんまに、なんて言ったらええの、あれ。いや、クソースネクストってでもいろいろ種類あるやん。なんつったらええねん、昨日、ほんまに。それ、K7 だけ見てやろ。ほんまに、勘弁してくれって言いたいわ、ほんまに、あれ。もう K7 変えたやろ。変えたらって、こんなん。え、6318台分買えろっつうの。ノートン高いがな、そんな年間。え、でも K7 契約し続けるよりは高いがな、あんた。え、だって K7 買って結局2000円やろ。2000円18台分買ったらなんもなるんよ。そうやけど年間無料やんけ、そんなもん。ノートンやったらそんな年間いるんやで、あれ。バクソターもそうやけどやな。そんなん考えたら俺ちょっと無理や、こんだけあったら。減らせって。MSE にした方がいいってやつだ、中途半端な K7 入れてるぐらいやったら。いや、MSE は MSE でな、あれな、更新失敗してバツーってつくんが嫌やねん、あれ。XP でお前何回腹立ったことかあるやん。そうか。うん、あの、更新失敗しましたってバツーって平気でつくよ。なんで罰はあんなとはなるのは失敗した。わからん。まだWin7とかやったらまだマッシャで。Win7 とかやったらまだマッシャは。バッいきなりなんか、なんつったらええの、あの、あれやろ、更新っていうか。うん。うん、あ、罰ってつきよん。え、何回かやったら成功する。何回かやったら成功するよ。だ、別にその気にする？俺はする。あの XP ってあの丸バツでバツつくやろ。え？丸バツ？いや、あの更新インストールほんまにできたかって言ったら、あのページやるやんか。あのブラウザーで飛ぶやろ、 XP やったら。うん。うん、そこでな、あの青でチェック入ってるとこにな、いきなり赤でバツとかされてる時があんねん。うん、MSE の更新でな。うん。それが一番腹立つね、そんなんみたいな。そうかな。うん、全部成功でいってんのに、なんで今の前失敗すんねんみたいな。まだそれやったら、あの Win78 のが、あの、あれは止めれんねん。あの、MSE 自動更新やねん、XP のやつは。うん、Win78 のあれ、ちょっとちゃうからな。もう、えらいですよ。ミスターなんか一切話に出てこない。何？ミスターなんか一切話に出てこないかった。
ビスタか、今さらやけど、今ビスタ使ってたらなんか肩こるよね、うん、ほんまにあのバブル期にええ思いしたやつがお前運営しやがって、お前わしはできる思ってた大間違いやと、ほんまに。はい、俺の文句。ヘルーってさ、そのバブルなんかあったっけ。ちゃうちゃう、でも向こうの人間がいてやっとんねん。ああ、うん、それ遠隔してんねんやろ、あの100歩譲って。なるほど。うん、ほんでだからあのスペイン語でもちょっと標準語で帰ってくるやん、うん、うん、まだマシなスペイン語の方で。うん、そやけど向こうの人のスペイン語ってあれスペイン語ちゃうからな、やとけど方便あるからな、うん、あの俺らが沖縄弁聞いてわかんのかっていう次元やからな。わからんやろ、わしらが沖縄弁聞いたかって、うん、なるほど。え、なるほど。うん、だからそんな次元やから向こうの人にスペイン語喋ってもわかりませんよ、はっきり言って。うん、みんなどう思ってはるんか知らんけど、わからへんで、向こうの人のスペイン語。そんな他にどこがある国で言うたらボリビアとかいっぱい集まってるやろ、スペイン語圏で。あれ全部あれ方便やがあるからな。ほんであのうちの親父がって言うとったけど、あの中国語かってあんなもん、あの国内のテレビ字幕出てるからな、ちゃんとあの標準語でみんな読めんから。いや、言葉がわからんから、通じんから、ね、字幕出とんねん、あれ中国国内のテレビって。うん、字幕が出とんねん。なるほど。うん、そんだけ通じんねん、国内でも。で、ここがな、スペイン語で通じるって思ってたら大間違いです。よっしゃ、だいたい部屋出来上がったで。もうなんか、もうええです。もう横になって寝てた。寝てたんかいよ、もう人が。まあええけどやなあの、ごめんやけど、俺に付き合ってもうてんやけどな、今回は悪いんやけど。いや、寝ながら喋る方が楽かな。ええ、ええもんええよ、別に。うん、しんどかったら。うん、暑いからだとある。エアコン相変わらずないんかい。あるで。あ、え、どっちでやってんの、リビングか自分の部屋。違う、うん、エアコンつけたんかい。うん、え、やっとつけてもらったんかいな、エアコンで。でしょな、3台。はぁ、何3台って何3台って。何が3台。いや、家に3台あるっていうこと。付け替えた。あ何、買い替えたっていうこと。家全体に、ね、で、ついでに自分のとこつけたいこと。そう。ああ、そりゃよかったやんか。金持っちゃな、自分のとこエアコン買い替える、ね、それより金持っちゃね。そんなことない。金持っちゃな、うちはギリギリ使ってますよ、まだ。うちの前の家から持ってきたやつまだ使ってますよ、うち。え、でも俺のとこも16年かそのぐらいはずっと使ったよ、18年くらい。あ、そうなんや。それでもそれ古すぎるな、でもそれ。でもだからその新しくなって。あ、そうなんや。電気代バカほど食うか。あ、食うよな、古いやつ。冷えるけどな、まだ冷えててんけど。皮肉なことにな、うん、あのチビの方にはエアコンあったから。ああ、おう、ああ、はいはいはい。まあ結局それも取り替えてんけど。でも結構長持ちさせて使っとった方なんやな。そうっす。だけどうちかってそれぐらい来んねんで、もうそろそろ。うん、去年給湯器いきなり壊れるしやな。あ、給湯器もよう壊れる。いや、10年持つで、給湯器。14年で潰れたの、うちは。そうそう、そんなもん10年ぐらい。うん。いきなり、いきなり液晶バグバグなんだよ。あ、液晶がバグではない。いや、風呂沸かそうと思ったら液晶バグバグなっとんねん。あの、液晶というよりさ。あの、遠隔操作の液晶な、バグバグなっとんねん。なぁ、これ。給湯器が壊れとったで、俺。給湯器が爆発したよな。
や、あのな、なんか変な匂いするって言ってさ、調べに来てもらったらさ、マッキーやん。じゃあ、一酸化炭素かなんか出てるとかって不完全燃焼で。ああ、分かる。で、あの、なんか工事のやつみたいに、キープアウトみたいな、なんかシール貼られるやん。もう使用しないでください。シール本当に。あの、クロスに貼られる。使用負荷を貼られたわけやん。そうそうそう。あの、故障の烙印を押されたみたいな感じ。そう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 。なんかあの、事故で入らんといてくれみたいな感じのシールが、お危ないシールは貼られたわけやん。そりゃ貼られるわな。うちそこまでいけへんかったで、あのバーンは言うとって、あのつけるたびにバーン言うてな。いや、それもないやろ、風呂、風呂、うん、まだ液晶がバグってへんかったからまだいけるやろ、みたいな。あの風呂つけるたびにバーン言うとってん。いや、俺やばいやろ、うん、いやいや、いや、そのうちな変えなあかんな言うてるときに液晶がバグバグなってん、もうね、ほんで変えてん。あれ、あの、どこ操作していいかわからんで液晶バグバグなったら。え、そうなん？うん、ほんまに液晶バグバグなったらどこ操作していいかわからん。で、さっきからちょっとあの、ごめん、しょうもないもんばっかり買ってるけど。もうええやろ、もう1時間経つで。お疲れ、うん、お疲れって言ってたもうええやろ、もう線無視。真ん中ちょっと、いや、ちょっとやっぱこうしたいよな。はい、ほんでええやろ。はい、買うもん買ったで、なんぼ使ったか知らんけど、全然、まあ半分も使ってないぐらいやな、まだ。はい、あ、ごめん、話戻すけどさ、うん、何何気にさっき、給湯器もさ、高いよなって話をしたいんだけど。給湯器36万、40万ほどするんだよ。高いよな、そりゃそうだよ。めっちゃいいやん、それも。40万ほどするよ、給湯器。そう、びっくりした。なんで？いや、いい値段するなとかのカタログ見たから。カタログ、どこ、自分どこって奈良ガス？大阪や、そう。奈良ガスなんかないわ。なんで？なんで、なんで奈良やのに大阪ガスや。もうだって関西電力やん。あ、ちゃう、あれは関西は関西やろ、奈良ガスじゃないの。ちゃうちゃう、俺ずっと俺だって普通の関西じゃん。去年ぐらいまで奈良ガスやと思ってたよ、悪い。ないない、だってさ、福井かってそんなんやったらさ福井ガスか。いや、関西電気やろ。まあ言うたら京都でも大阪ガスやけどな。そうやろ、兵庫でも大阪ガスやろ。奈良はちゃうんちゃうんかいって思っとってん。いや、奈良も奈良は奈良ガスやと思ってる。大阪うん、まあ給湯器は爆発するっていう。まあ、あと何やの、エアコン、うちわしの部屋のエアコン、これ自分で買い替えたからな、これもう10年になるけど、うん、あ、でもユーランで種類、大和ガスとか、なんか大竹ガスとか。ああ、それは林内とか、まあそれはだから個人でやってる、あのガスの修理業者さんのあれやろ。うちもあのガス修理も大阪ガスやからな。うん、うん、給湯器はな、でもな、風呂沸くの早なったで、なんか知らんけど、今まで何のちっこい給湯器をつけてくれはっとったんかな、いうぐらいに。でかなった。うん、あの、湯すぐ出てくるわ、あの、3階じゃ2階でも。あの風呂がな、あの1階のな、車庫の横やから、ちょっと真ん中らへんやねん、風呂がな、うん、ほんで台所が2階の一番端やねん、うん、湯けえへんねん、冬なんか10分ぐらいかかんねん、湯くんの。10分もかかんねん。10分かかんねん、お湯くんの。ああ、ほんで給湯器変えたらな、もうな、10秒いらんで。でかな、小さいのやったらそらあかんわ。ここはもともとでかかったで。ああ、やっぱ給湯器はな、ええの買うとかんとな、うんうん、でもなんか給湯器変えたらさ、新しい給湯器ってみんなその曲同じ。何ネタになっとった、このニコ動で、その給湯器の風呂を開けた時の音。何その給湯器の風呂を開けた時の音。なんか曲流れへん。
ああ、給湯器の風呂沸いた時に曲流れるんか、その音かいな。それがどうしてん一体。いや、それを再現してみたとか、なんかわけわからへんのね。いろいろあるよ、曲。うん、いろいろあるよ。断れる？いけるな。うん、これ念願のこれ買っといたで。何？俺。これ。どれ？これ。寝てた見えへんで。わかるわ。寝てた見えんで。あ。一応買っといたで、他なんかないかい？もうなかったら閉じるぞ、もう1時間超えとるから。一旦。何を買ったん？これやっちゅうねんだから、これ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 。どこにいてましたん？これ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 、はい。何回書き直してんの、これ。え、何が？さ、いや、どうしたん？なんかあの、うん、部屋改造したらなんか、ウィンドウ出てくるやん。うん。あれ消化せずにほっといたら8個か9個ぐらいできる。ああ、なるよな。うん。もう9回前くらいの改造から横になってたってことか。そうやな。うん、ずーっとそのままやったということで。あ、これは楽しいな、このでかい家。この屏風じゃなくてよかったやん。屏風はいらん。なんなあれ、この端から端、この半分まで行くじゃん、屏風だったら。うん、まあそうだ。君の部屋に置いといたらええな、個人部屋に。まあ持っていけるのであればな。うん、屏風。ほんで、ここ三脚ええやろ、この3つ、とりあえず。4つ目置こうかな、思うんだけど。いらんいらん。いる？ 4 つ。また、あの、あれ、電車現象が起きるか。いや、あのな、これ、4つ目って、これ、一番端を置いたかって、こいつとかぶるからなと思って、3つしか書かれへんかったけどな。うん、こいつに座れるっていうか、こいつが4人掛けやからな、このこたつが。4つになったらもっと隙間空くやん、端と端座って あの電車のこの端と端座んの。そうそうそう、1個開けて、1個もう開けれるもんなら全部開けてみたいな、うん、開けてるだけ開けて、中華料理屋のカウンターみたいに1個ずつ開けはんねん。詰め詰めに座れへん、俺が行こう、王将とかなってくる。俺絶対、俺も絶対、俺1個開けるもんだって、俺。うん、そっか。なあなあなあ。なあ、何？電車とか乗ってさ、ああ、絶対さ、ガラガラの電車とか乗るやん。ああ、俺も嫌やねんけど、ああ、他の人か、絶対その、ああ、対面のところとか、うん、座ろうとせえへんよ。絶対他の方行く。いや、そら行くよ。なんで知らん人と対面せなの。対面の椅子やん。だから対面の椅子でも、対象のこう、斜めの方向にも座らず、絶対、どっかも離れ。行くよ、俺でも。だって、こんにちはでも言うんかいなさ。いや、俺もそんなせえへんけど。俺もそんなせえへん。こんにちはでも言うか？いや。あ、こんにちは。なんか時々さ、時々なんかギャグ言ってみるとかやな。ちゃうちゃう、そんなした方が面白いんかもしれない。一番胸くそ悪いんさ、誰もせえへんじゃん。じゃあ、一番胸くそ悪いんさ、なんかまあ、そんな混雑でもないねんけど、ちょこちょこ人も座っててさ、急にさ、今まで座ってたの何を思ったか知らんけど、違う席に移動するやつ、あれなんなん。違う席に移動した割に、いつ降りんねんっていうやつおるやろ。そう、え、なんで今のタイミングで移動して違うとこ座ったみたいな。よう分からへん。あれさ、なんか、こっちへの当てつけみたいにされてんのかなとかさ、何思ってたのかな。俺もあるよ、それ。うん、あれ、ほんま意味わかんない。いや、俺はせえへんよ。そう、せえへん。俺は降りる2個前に移動するからな。いや、せえへんで。そんなんせえへんで。降りる2個前やったら俺立つよ。そう、別に次に降りるわけでもないのにさ、違う席に座る。いきなり違う席に座って終点間際ぐらいで降りんやろ。あれ、何がしたいか。なんか携帯使うとかなんかそういう用事で。え、違う、もう全く真ん中の方座ってるから、あんなん全然関係ないと思うんだけど。まあまあ、その人の好みでなんかあれやったんじゃ、ガラスが汚れてて汚かったとかそんなんじゃないの。そうは、いや、なんかそういうのを考えてしまうとな、なんか嫌になる。ガラスがな、ちょっと汚れてたからな。え、そのガラスとかやったらええねんけど。
ちょっとタイミング悪いんか、俺が座るんと。何が映ってんのかなと思って。ダンスモードの背景と、なんか雪のあれ。うん。おっしゃ、おもろいよな。おもろない。おもろい、おもろい。太陽系、太陽系第三惑星もバラバラやけど増えたし。関係ない発言してる。問題発言いっぱいあるで。お前、お前、自分の給料、お前、全部懐に入れてる場合ちゃうぞ、お前、って俺は言うとこ。ほんま、これ、今回の問題発言ばっかりよ。問題って、問題じゃないやんか、ほんまの話やんか。じゃあ、問題っていう、その、辛口。ほんまの話やんか、お前らの自分らの懐に入れて、こんな設備に何にも使えへんかったら、そりゃこうなるよ。うん、何しゃわんのなんて言うの。どっちみちバブル期にええ思いした今40代後半かそこらの人間がやることやしゃあない、うんうん、俺ほんまに何でも言うけど俺でも会わへんわ仕事で一緒に やったことあるけどそんな人と何回か会わん全然会わへん考え方全然違う、うんうん、部品取り言うのもそんな考えもないし、うん、もう何でも金にするとかなんか目先のなんか給料みたいな感じでなんかそんなしてもらうな処理的になんでそんな処理しましたみたいな感じになる、うんうん、まあところっていうところで一回切ろうか1時間超えたお疲れ様、うん、一旦ごめん放送切るわ、うん、いはい。